おはようございます。幸福です。彼岸花綺麗ですね。夏も終わりでしょうか。今回ですね、書き写しこちらクロスのシャーペン、皆さん有名ですね。こちらですね、ちょっとゆっくりと書き写してみたいと思います。ではスタート。はい、今回も書き写しをしたいと思います。今回愛用しているのはクロスのペンですね。非常に静かな品があります。この本の装丁と非常に合いますね。今回もこちら和の雑貨、ジャパニーズシック、こちらをまたじっくりと読みたいと思います。いつもですね、本当にこの本はですね、読むというよりも眺めることを注意しています。非常に美しいですね。本当に知らないことばかりですね。静かな中で眺める時間、非常に心地いいですね。はい、今回ちょっとこちら靴脱ぎ台と書いてますね。ちょっと読んでみましょうか。僕心遣いはいかにも細やかで序章がある。二つの靴脱ぎ台を両端に置いて、上にガラス板を渡して飾り棚を作ってもいいかもしれない。なるほど。四つの足としてガラス板を乗せて低いテーブルにしてもいい。だけの低いベッドサイドテーブルとして使うのもいい。シンプルな形だけに使い方はいろいろありますと。贅沢な使い方ですね。非常に綺麗な形状ですね。靴脱ぎだ。漆塗りのシンプルな台は玄関で靴を脱ぐときに片足を乗せるためのもの。叩きの上にこれがいくつも一定の間隔で整然と置かれている。いつものキャンパスの音ですね。今回ちょっと書き写しですけども、まずは先ほどのこの形状が非常に綺麗なので、この形状を模写したいと思います。真の繰り出しは回転式ですね。美しい先端ですね。この形状、靴脱ぎ台、まず漢字を書いてみましょうか。初めてですね、こんな感じ。靴
つぬぎだい。なるほど。そして真上から見ると面の取れた本当にシンプルな静かな台ですね。この時ですね、まあ、ちょっと仕事みたいな話なんですけど、このバランス、この長さに短辺に対してこの長さのバランスが非常に美しいですね。そしてきちっとした面を取っていて、次は横から見た感覚を描いてみましょうか。下駄のように幅がですね、30センチ、そして奥行きが16センチ、そして高さが8センチですね。綺麗なプロポーションですね。はい、今回ですね、この一節は叩きの上に、これがいくつも一定の感覚で整然と置かれていると。これの一節だけ想像すると非常に気持ちいい風景が広がりますね。何気もない一節ですけど、簡素なたった住まい、漆塗りの色艶が映えるね。いかにも細やかな情緒、非常に心地よい時間でしたね。書き写す、非常にこのゆっくりと大切な一節を書く、本当に何もない一節ですけども、それを感じたまま書く、これも非常に秋楽しめるかなと思います。皆さんもですね、何もない言葉、小説でも何でも構いません。その一節に響いたことをですね、ゆっくりと書く、この時間が非常にこの秋楽しんでみてはどうでしょうか。もしこの動画が良かったなという人はチャンネル登録もします。ではまた次の動画でお会いしましょう。